はい、こんにちは。今日は日本語の動詞グループについて見ていきましょう。日本語の動詞グループには大きく分けて3つがあります。グループ1、ウーバーブと呼ばれることもあります。グループ2、ルーバーブと呼ばれることもあります。そして最後はイレギュラーですね。不規則動詞の do と come になります。このグループ分けをする理由は、接続の形が、ある程度決まりがあるので、それを覚えた方が使いやすいということになります。まず不規則動詞は、これは数が少ないので、覚えていった方がいいと思います。一つのグループは、する、しますという仲間で、もう一つは、来るの仲間になります。こちらは辞書形なんですが、する、勉強する、運動する、運転するといった動詞があります。丁寧に話すときは勉強します、運動しますというふうに使います。こちら、そうですね。手フォームというものも大事ですけれども、これはして、勉強して、辞書形がするですから、他の形は随分違ったものになりますね。覚えるしかないですね。はい。する、しない、します、してというふうに覚えます。そして次は、来るという動詞ですけれども、これは来るの仲間としては、持ってくる、連れてくるぐらいがよく使われるものですね。否定形になると今度は来ない、全く違う形になります。持ってこない、連れてこない。辞書形は来るですから、ここが来になるというのはもう覚えるしかないですね。来ます、持ってきます、連れてきます。そして手フォームは来て、持ってきて、連れてきてというふうになります。こちらの2つに関してはもう覚えてください。そして次にグループ2の動詞を見ていきましょう。こちらは接続の形は簡単なんです。まず辞書形は起きる、食べる。つまりルで終わります。だからルーバーブとも呼ばれます。否定形にするときは、このルを取ってないをつけるだけです。起きない、食べない。丁寧な話し方。マス形ですね。マス形で話すときは、起きます、食べます。ルを取ってますをつけるだけです。手フォームも簡単です。ルを取ったところに手をつけるだけ、起きて、食べてという形になります。そして次にグループ1の動詞を見ましょう。こちらはウーバーブとも呼ばれます。このウーバーブと呼ばれる理由は、買う、待つ、帰る、うの音で辞書形が終わるからですね。飲む、遊ぶ、死ぬですね。書く、泳ぐ、話す、行くですね。はい。この中にルで終わるものも含まれます。このルで終わるものをグループ2になるのか、グループ1になるのかということは、後から見ましょうね。まずはグループ1の動詞を見ます。こちら、飲みます。例えば、ますフォームだと飲みますなんですが、辞書形は飲む。このローマ字表記を見てください。の後の円までは同じなんですね。飲む、飲みます、飲まない。ですが、その後が変わってしまいます。ですから、このルートが円、コンソナント、子音ということになります。大きく分けて、1つ、2つ、3つ、4つぐらいの種類があります。この行くというのはまたこのグループ1の中のイレギュラーです。ですので、これはまた覚えるしかないんですけれども、頑張りましょう。
ないの形については、ないという形を先ほどのコンソナントの後に付け加えるという形になります。ここで少し説明しているんですが、のむ、むですね。のむだと、のまない、あないを加えて否定形を作ります。そうですね。買うはちょっと難しいので後でしますね。例えば、待つ。待つというのは wait ですね。待たない。帰る、るですから、R ですから帰らない。飲まない。遊ぶ、遊ばない。あいうえお段の一番上の段ですね。バビブベボ、バ。死ぬは何ぬねのですから死なない。書く、書きくけこですからかが入ります。そんな風に、変形します。この買うというのはこの buy ですね。物を買うときの買う。これを後でしましょうと言った理由はですね、このうで終わる動詞に関してはいつも和になるという規則があります。あいうえお段ですから、買わないと言いたいところですが、そうは言わずに、いつも買わないとなります。例えば、歌う、sing、歌うという言葉がありますけれども、これも歌わないとなります。手フォーム、こちらがまたちょっと難しいんですけども、う、つ、るで終わるものは小さいつと手をつけて、例えば買って、待って、帰ってというふうになります。そして、む、ぶ、ぬで終わるものは、飲んで、遊んで、死んで、手で終わりますね。書く、書いて、泳ぐ、泳いで、これはくとぐの違いだけなんですけれども、基本的にはいてという言葉に変えなければなりません。話す、話して。で、行くは、先ほどの書くと同じような句で終わっているんですが、これに関しては行って、いつも行ってとなります。これは覚えるしかないです。一つだけですね。行くは句で終わるのでグループ1ですが、手フォームを作るときは行って、小さいつと手をつけるということですね。そしてここに赤で表示をしておきましたけれども、他の動詞と少し違うものがあります。これらは全部グループ1の動詞ですが、るで終わりますね。帰る、入る、走る。で、グループ1で終わるので、内形は帰らない、入らない、走らない、あないの音がつきます。るで終わるんですが、これだけはグループ1だと覚えてください。そして、こちらは先ほどのこの欄の中にある同じ動詞なんですけれども、変形する形がグループ2のものがあって、その場合意味も違うということになります。例えば、ひらがなで書くとこれ変えると同じなんですけれども、変える、変える。こちらですね、change、replace という意味で使うときは、グループ2になります。変える、変えます、変えない。あないにならないですね。だからグループ2ですね。こちらはうちに帰るの帰るなんですけど、こちらはグループ1です。なので、帰ります、帰らない、あないサウンズということですね。ないフォームを覚えるといいと思います。らない、ということはあないサウンズですから、グループ1になります。そして、こちら、着るですけれども、服を着るというときは、服を着ます、服を着ない。こちら、あないではなくて、ただのないですから、グループ2です。そしてこちらは切る、切らない。こちらはグループ1ですね。なぜなら、切らないサウンズということですね。そして、いるという言葉があります。こちらもグループ2とグループ1があります。何かが必要だ。その意味で使うときはグループ1でいります。いらない、あないですね。いらない。私はここにいます。と使うときはいます。いない。否定形は
いらないではなくいない。だからグループ2になります。この2つの欄については、よく見ていただくと、このグループ1と2の区別をする練習にもなると思うので、ぜひ使ってみてください。